こんにちは、つっちです。今回は、宮崎県、日南串間ゴルフコース、インコースの7番ホール、レギュラーティーからピンまで404ヤード、ミドルホール、攻略を紹介します。当ゴルフ場は、ゴルフサバイバル、ファーストステージが2018年4月に開催されました。7番ホールのドローン&コースレイアウトをご覧ください。ティーショット、左ドッグレッグ、2打目は打ち上げのミドルホール。ティーショットは、より遠くへ飛ばす、という意識をなくし、フェアウェイキープに努める。セカンドショット、2打目は、ワンクラブ大きめに、グリーンを狙える位置に、ボールが来ていれば、積極的に狙っていきましょう。グリーン、常に2パットを頭に置きながらプレーをしていきましょう。インコースの7番ホールはパー4。レギュラーティーからピンまで404ヤード。ハンディキャップは12、左ドッグレッグのミドルホール。難易度は18ホール中7位、平均スコアは 5.79、平均パット数は 2.0。 90キリの人は3オン2パットが無難、100キリの人は4オン2パットが無難です。インコースの7番ホール、パー4、レギュラーティーからピンまで404ヤード。ティーショットの攻略ポイントは、左ドッグレッグ、2打目は打ち上げのミドルホール。ティーショットは、より遠くへ飛ばすという意識をなくし、フェアウェイキープに努める。インコースの7番ホール、パー4、セカンドショットの攻略ポイントは、2打目はワンクラブ大きめに、グリーンを狙える位置にボールが来ていれば、積極的に狙っていきましょう。インコースの7番ホール、パー4、グリーン、常に2パットを頭に置きながらプレーをしていきましょう。ゴルフ場の週間天気と、今日、明日、明後日のピンポイント天気をお届けします。気温、降水量など、基本情報だけではなく、プレーに役立つ、オリジナル天気予報も。風の強さと、湿度、気温に応じた、ゴルフエンジョイ指数を、1時間ごとに、お知らせします。ゴルフ場の、ピンポイント天気予報を、チェックし、今すぐ、ゴルフ場予約、コンペ予約を、しましょう。次回は、インコースの8番ホールについての動画を投稿します。見逃したくない人は、チャンネル登録してお待ちください。